はい、シンシンです。今日はですね、トランペットの、スワブについて、お話ししたいと思います。一つですね、発見がありました。スワブっていうのがこちらになるんですけれど、トランペットの中に、水、まあ、唾液とか、ああいったものを、残さないように拭いた後に缶の中にですね、こちらを通して水をきれいに拭き取るというものなんですけど、ここ最近全然吸わなくて、むしろその弾いてたんですよね、水を。で最初使ってた時はちゃんとね、一回通しただけでも色が違って、まあ、水を吸って色濃くなってたんですけど、吸わへんなっていうのを思ってました。でとあることに気づいたのが、バルブの、オイル、言ったらバルブですね、バルブ缶にも、僕これを通してたんですよ。丁寧にと言いますか、こうやってたんですね。そしたら、まあ、おそらくですけど、オイルを吸ってしまって、そのオイルが染みてるので乾燥した後でも水を弾いてしまうっていうような状況になってたんだと思います。で、一度ハンドソープで洗ったんですけど、それでも全然取れなくて、洗濯用の、洗剤を使って、ひたひたに、洗ってみました。で乾かしました。でその後、通しました。そしたらちゃんと取れてました。そうか、オイルかっていうのが分かったのと、あとオイルバルブには通さん方がいいっていうのも分かりました。でここですよね。あ、ここか。ここからこれ抜いて、抜いて、ここですね、ここを通すと、どこですかね、通せれるこことかかな。もうでも皆さんが、そう、どこやってるんですかね。僕この1番2番3番はでも3番は通さへんな。ここも、まあ、普段は通さないですけど、そう、ここだけがいいんでしょうね、きっと。もしなんかそこがいいですよっていうのがあったら、またコメント書いていただければありがたいです。に通して、まあ、拭いた後ですよね。拭いた後でちゃんと綺麗に通すと。おお、それでもまだついてた。はい、こんな感じで。あ、今ちょうどいいな。こんな感じでちゃんとね、ちゃんとほら、どこだろう。こことか、ほら、ちゃんと色が変わって取れてるんですけど、最近ずっとこれが取れなくて、ここに水滴がたくさんついてて水を押してたっていうような状況になってたんですけども、オイルか、バルブ管には通さない方がいいですよっていうお話でした。で、ちゃんと洗ってきれいに干しましょうっていう、洗剤を使ってきれいに干しましょうねっていうお話でした。これですね。おー、いっぱい出てきた。ほら、はい、なんか1回2回ぐらい通してた方がいいですね。
今日はスワブで気づいたことのお話でした。